はい、どうもライです。今日なんですけども、ちょっとした小ネタをみんなに伝えられたらいいなと思います。内容なんだけど、歩行を割った時に、自分が立ってる位置によって死なないことがあるんです。今日はその、ガチ歩行を割った時に大丈夫なポジションを教えていきたいと思います。ということで、やっていきましょう。このブロックの下のとこ、ここはガチ歩行が割れても死なないんですよ。ほら。塗られるんだけど、足元塗られるんだけど、死にはしない。だからね、単射程の人とかここでね、打つのがね、おすすめです。ほい。これ死なないんよ、これ。ブロックがね、一定の高さだから、この、爆風の四角内に入ってれば、自分はやられません。ほら。頭ちょっと出てるけど、やられないんよ、ここ。ここで撃つのおすすめです。最初ね。すごくない?この近さでやられないん。この距離で、ここはあります。あ、ほら、ここ死なないんですよ。この近さでやられないのすごいよね。このステージも、僕がこういうとこに乗ってるから、近くで割っても、死なぬ。逆にね、遠すぎる方がね、死んじゃう可能性あるんだよね。こっちのイカは、ここに近くで、こっちのイカは、ここにちょっと遠め。これ割ると、遠い方が、やられちゃうんですよ。ほら、このブロックがね、この子をね、助けてあげてる。意外と、矛割るときって、怖がらないで、こういう前で、割った方が、良き。